皆さんこんにちは。本日もポケモン動画撮っていきましょうか。そしてこの度いくつかトピックスがございますので順番に紹介していきましょう。でまずはこちらから紹介していきたいわけですが、この度ポケモンカードにおいてナンジャモの登場が決定いたしました。でこのポケモンカードのナンジャモが今相当話題となっておりまして、まあ効果であったりとかビジュアルだったりとか、まあ様々なところが話題となっているわけですが、この中で特に今話題となっているのがナンジャモセットっていうものが別途ですね発売される予定となっておりまして、で具体的な内容としましてはこちらとなっているわけですが、2023年の4月14日に発売予定ですと。ただよく見てください、値段がね約18万円になってます。まだ発売前にもかかわらずこの値段で売られているというところで、こちらがある意味話題となってますね。で定価が今のところはワンボックス拡張パック定価1万円となっているんですが、だからまあ定価の約18倍でこちら売られてるって感じか。まだ発売前にもかかわらず、ただ逆に言うと約18万円出せばこちらのナンジャモセット確定でゲットできるわけだから、まあ逆転の発想になっちゃうけど安いっちゃ安いのかもしれませんね。でこれよりさらに高く売りさばく人も出てくると思うから、逆に18万円で仕入れてそれを50万とかで売る人も出てくると思うんで、まあそれを考えるとなんか金のなる木みたいな感じになってますね。まあそんなところでポケモンカードのナンジャモが相当話題となってます。ただ一方でポケモン SV って様々なキャラクターが出るわけですが、やっぱりナンジャモが一番人気なのかな、どうなんでしょう。ポケモンカードにナンジャモ収録で死人が出るってマジ。まあそんなね記事であったりとか、ナンジャモが早くもフィギュア化決定、まあこれはですね別途公式から発表があったと思いますが、気になる方はこちらも各自でご確認お願いします。まあそんなところでナンジャモ人気が止まらないとポケモンカードのみならず様々なところで話題となってますね。いやけどナンジャモすげえよな。これなんか将来的に100万円カードとかなりそうな感じがするんだけど、どうでしょうか。いやけど普通にさ、今の時代ポケモンカード一つ100万円とかあるからね、100万ってどういうことって感じなんだけど、割とマジで100万で売られる場合があるから、ちょっとそこのところが怖い点ではありますよね。マジで100万なのみたいな。だからまあさっきも言った通り18万で逆に安いのかもしれませんね。はい、まあそんな感じです。いや本当にいつからこんなにポケモンカードは高くなってしまったのか。はい、まあそんな感じでございます。でさっき取り上げていた内容ですね、ポケセンオンラインクレイバーストボックス抽選開始、なんじゃも封入ボックスですっていうところで、こちらもですねもし知りたい方は別途ご確認していただければと思いますね。いやけどポケモンカードが本当にこれ止まらないよな。うん、まあそんな感じでいろいろ話題となっておりますので、また別途ですね見ていただければと思います。で他にはですね、ハピナスのレードバトルが唐突にこちら発表されました。まあこれはねかなりびっくりしたんですが、勝利するとテラピースや経験飴をいつもより多めにもらえる、まあそういったレードバトルとなっていて、まあ残念ながらですね最強ハピナスってわけではなくて、星5の通常のハピナスのレードバトルで、それに加えて勝利するとアドバンテージとして、まあ、テラピースがいつもより多めにもらえますよと、まあそういった、まあ、効果であったりとか、まあそういった仕様になっております。いやーけど本当にすげえことになってきたよな、ポケモン SV も。うん、いや本当にポケモンカードのなんじゃももすごいけど、まあ最近イベントが盛りだくさんですからね。まあそんなところでイベントがずっと続いておりまして、まあ自分もかなりびっくりしているところではありますが、まあこういった形でハピナスが3月24日からやってくるから、ぜひこちらも皆さん頑張ってやっていきましょう。でそれに加えてジュナイパーとハピナスが同時並行で今のところ行われる予定となってますが、ただイベントが被るのって多分今回が初めてじゃないかな。あれですよね、
多分被るのは初めてなはず。なのでちょっとびっくりしている点ではあるんですが、まあとりあえずね、皆さんジュナイパーとハピナス両方とも頑張ってやっていきましょう。で、あとはポケモンセンター公式ツイッターっていうところで、こちらからですね、別途お知らせがございました。ポケモンジャパンチャンピオンシップス2023、こちらの出場権をかけたポケモン GO 部門、確かこれ別途ね、ポケモン SV の部門もあったと思うんですが、で今回ポケモン GO 部門でポケモンセンター予選大会のウェブエントリーが受付中と、出たい方はこちらのツイートをチェックしてねって書かれておりますね。なので、まあ、ポケモン GO をやってる方が具体的にどれぐらいいるか分かりませんが、まあ、こういった形でウェブエントリーが今行われておりますので、ぜひ皆さんこちら覚えておいてくださいって思ったら、3月16日までだとはごめんなさい、これ3月16日までか、もう終わってるか、この動画出る頃には。まあそんなところでチャンピオンシップスもかなりですね盛り上がってますね。はい、まあ確かポケモン SV であったりとか、ポケモン GO であったりとか、そしてポケモンユナイトであったりとか、さまざまな部門で行われるわけですが、やっぱりその中でも今ねポケモン GO がかなり熱くなっているのかなっていうところ。まあ SV もね非常に熱いんですが、ただポケモン GO もね最近本当に勢いがすごいよな。はい、であとはポケモン公式ツイッターの動きとしましては、ざっと見てみるとこんな感じでしょうか。まあポケモンユナイトアジア大会、こちらの Day2 が今開始となってますと。ポケモンユナイトもね大会中なんですね。なんか最近さ大会がめちゃくちゃ多いから、どれがどれか分からなくなるよな。で他にはこういったトピックスがございますが、まあただ特にですねポケモン SV に関する内容は特にないって感じかなですね、パッと見た感じ。まあ他にもいろいろ出ておりますが、今のところは SV 関連は先ほど申し上げた通りジュナイパーと、あとはハピナスのレイドバトル、こちらのみとなってます。で次回の最強ポケモンの告知もね、もうそろそろやってきてもおかしくないと思っているんですが、いつぐらいにやってくるんだろうね。でジュナイパーがね今のところ2週連続でやってくることが決定してるから、で3月24からやってくるんで、まあ、それを考えると、3月24から27までが、最強ジュナイパーだから、3月28日に次回の最強レイドバトルのポケモンがようやく公式から発表されるって感じでしょうかね。はい、まあ、そんな感じでございます。であとはですね、これとは別途修正アップデート、こちらを行うと公式から結構前に告知がございました。ただツイート見てもらったら分かる通り、具体的な日時についてはまだ展開されておりません。ですので次回の修正アップデートの告知もそろそろあるんじゃないかなと思っているんですが、果たしてどうでしょうか。で更新データであったりとか開催日の詳細については、更新データの配信時期が近づいてきたらまた別途お知らせしますと、まあ、そうとしか書かれておりませんから、具体的にいつやねんって話なんですが、そちらに関してはまだ情報出てきていない状況ですね。であとはそれに加えてこちらですかね、こちらも今かなり話題となっておりまして、でこちら日本語直訳されてるんで若干おかしい点があるかもしれませんが、こちらも相当話題となっていると。で具体的には 1.6 万件のいいねか、やばいね、 1.6 万件のいいねっていいね多すぎでしょう。でこちらの画像もですね今かなり話題となっているんですが、こちらですね、別途他の確かまとめ記事かな、まとめ記事で取り上げられていて、で相当話題となっていたんですが、ただこちら見てみると、まあ、パラドックスポケモンって書かれていて、でなおかつ、草ドラゴンタイプって書かれているんですが、アートと書かれているのでおそらくリークされたポケモンではなくて普通にファンアートの可能性が高いのかなっていうところ、まあ今回ね海外のリークで新たなドラゴンタイプのポケモンが明らかとなったと、純伝説級のポケモンが明らかになったと、そういった告知がございましたが、
ただおそらくこれ元ネタを見てみるとアートである可能性が高いのかなっていうところですね。はい、まあそんな感じでしょうか。まあそんなところで今日はポケモンなんじゃものカードであったりとか、こちらが今相当話題になっていると、まあそういった話ですね、まあ中心に取り上げさせていただきました。皆さんいかがだったでしょうか。まあ他にもいろいろねあるんですが、今日のところはこの辺りで終わっていきましょう。最後になりますが、チャンネル登録と高評価忘れずによろしくお願いしますね。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ、じゃあのー。